集チャンネル。最初のうちは新卒から営業の部署に配属されて、まあ、クライアントさんの、まあ、マーケティングの、サポートと。年間何百億とかっていうテレビ CM の予算を使ってるような会社なので。実際お給料良かったんですか？過去の、電通さんとか ADK さんとかの話でも出てたとは思うんですけど、まあ、残業代が大きい会社でして、僕が在籍してた時代はすごく残業代がつけやすい環境だったので、新卒の時から基本給と残業代が同じぐらい、基本給の2倍の額面が新卒の時から入ってくるっていうような環境だったので、新卒1年目で多分年収700万ぐらいは、その分寝てないってことですか？そうですね、その分寝てないんですけど、残業時間でいくと月80時間とか、まあ、100時間ぐらいなので、寝れなくはないかな。月80とか100って聞いたら、まあそんぐらいならって言いそうになるんですけど、それってダメな感覚ですよね。こちら側の多分めちゃめちゃ多いですからね。月100時間22営業日だったとしても1日5時間弱、9時5時だったとしたら10時までだし、9時6時だったら11時までだしっていうのがアベレージで続いて、はい、いうことですね。広告代理店あるあるなんですけど、若いうちからやっぱり高めの給料をいただいて、正直30代40代になるとあんまり伸びないっていうのがこの業界の特徴かなというふうに思っていて、僕が辞めたのが29歳の時、給料がですね、だいたい920万ぐらい。残業込みですか？残業込みです。35歳ぐらいまではだいたいみんな横並びで給料が上がっていくような形で、35歳で1200万ぐらいの給料になっていると思います。博報堂に関してはちょっとここは電通さんと違うシステムなんですけれども、新卒4年目以降はですね、全てみなし残業っていう形になってですね、60から70時間ぐらいの、残業代が、まあ、裁量手当という形で固定の給料が振り込まれることになるので、実質残業代はついていない、年俸制として固定の給料が毎月振り込まれてくるので、残業しない方が時給の単価は上がりますし、残業しすぎれば時給単価としては下がるっていうような形に。6、70ついてるってまた太っ腹ですね。実質80、100とかはザラにやっぱり働いていたので得じゃなかった、はい、3年目から4年目でやっぱり起きるのは年収の逆転現象っていうのが、月でいうと多分10万ぐらい給料が下がるっていう。残業してた方が稼げてたねっていうのが3、4年目で1回あるっていう、はい、先輩に連れられて飲みに行くんですけど、手取りでいうと僕のがもらってるみたいなそういう時がやっぱり起こりうる会社ですね。どういう人が出世するんですか？あまりにもクライアント大きすぎると成果って出しようがなくなるですか？大きく2つ出世の仕方としてはあるかなと思っていて、1つは電通さん、博報堂、ADK さんとかから、まあ、競合プレゼンで奪ってそのアカウントを大きくする。でもう1つは大きい、まあ、クライアントを担当している中で各部署相対的評価がされていく中での、まあ、出世。クライアントがじゃあ新商品を投入するので、この商品にすごく予算を厚めに発注しますみたいな時に、その発注を受けたりすると数字上はすごく上がるので、運と実力の掛け合わせで出世していくっていうパターンもあるかな。一つの営業の局に一つのクライアントさんっていう珍しいパターンだったんですけれども、他の営業局はですね、複数のクライアントさんによって構成されている営業局になるので、僕の個人的な、まあ、感覚値にはなるんですが、局のリーダーである局長と呼ばれる人は、局長になる前の段階ではその局の中でも扱いがでかいクライアントさんを担当しているリーダーだったっていうことが多いかなというふうに思います。博報堂はチャラチャラパリピやってるんですか？直近の状況下においての活動はちょっと僕は把握してないんですけれども、当時僕も含めてやっぱり皆さんすごく残業とか忙しいにもかかわらず、10時から11時から飲みに行くっていうようなことはかなり行われていたんじゃないかなっていうふうに思います。仕事のストレスをお酒とか、例えば女性との会合とか、そういったところで発散している社員の方は結構いたかなと。そういう時女の子呼べる若手の方が出世します？間違いなく出世すると思います。先輩に女の子いないのって言われて、連絡しますって言って LINE でペイペイペイって3、4人とか呼べるやつは絶対出世しますよね、はい、そのためにナンパしてリストだけ確保しておいた方がいいっていうのは、はい、営業強い会社に行けば行くほどそういう文化ありますよね。補足というか訂正しておくと決してその女の子を呼べることを評価するわけではなくて、総合
広告代理店ってクライアントに対してミスなく的確に準備とか段取りをした上で一つのプロジェクトをまあ回していくっていうような、女性を呼んでくださいっていうオーダーが先輩から入った時に、どういう仕切りで何時までにどういうクオリティのものを上げられるのかっていうクライアントオーダーに対してどう答えるかみたいなところを評価してくれるような感じがするかなっていうふうにすごく思います。僕が新卒の時にすごく言われたのは、歓迎会とか送別会とかの仕切りをだいたい新人に任せるっていう傾向があって、店の選びからその予算の傾斜のかけ方、店内のどういう席を予約するのか一旦丸投げされるっていうのがあって、当日の幹事としての運営の仕方によって新卒ができるやつかできないやつかのイメージがつくと思います。この椅子硬えなみたいな、10人で個室取ったのに実質8人ぐらいしか座れないのに無理やり10人座る時とかってあると思うんですけど、現地下見行ったのかお前っていうふうにやっぱ言われるんですよね。でそこで行ってませんって言うと、もうそれは仕切りとしては良くない。上司が上に一つポジション上がるので部下も一つポジションが上がるっていうようなことが一般の大企業では結構ありがちな話かもしれないんですけど、日頃からそういったまあコミュニケーションを上司とまあ親密に取れてる人の方がそういうチャンスが巡ってきやすいような形ですかね。広告代理店の方がいらっしゃると必ずする質問なんですけど、芸能人との飲み会があるとかそういう出会いがあるみたいなので言うと実際どうなんですか？人によるとしか言いようがないかなと思っていて、先ほど言ったようなじゃあ撮影の現場とかに立ち会っているまあちょっとしたモデルさんとかタレントさん、知り合う機会っていうのはたくさんあるんですね。連絡先聞くかどうかはその人の裁量次第なのでリスクでかいですからね。はい、あとは積極的にまあそういった飲み会、先輩とかまあ異業種とか同業他社とかの飲み会とかにまあ積極的に顔を出してそういったお誘いをまあ受けるような環境に自分を置くかどうかっていうところが人それぞれかなと思っていて、特に博報堂の営業の部署の人間ってもともとものすごいリア充な人が多いんですね。誰がもしかしたら嫌いな感じかもしれないですけど、チェットしちゃうからキラキラされると目が痛くなっちゃう。電通の女性の正社員の方も言ってたんですけど、リア充キャラっていう人が比較的入社してる傾向があるかな。例えば元ジャニーズとか、嫌な会社だねブラックだったらいいんですけどね本当という感じで、はい、博報堂のお話でした。本日はここら辺でありがとうございました。年収チャンネルでは年収ガイドブックを視聴者皆さんにプレゼントしています。フリーランス向けオンラインサロンもやってます。出演者募集中、概要欄をご覧ください。